こんにちは。今日はね、火縄銃やっていきたいと思います。この辺ビームを撃ってくる敵がいるので、遠くから狙ってやっつけたいということで行ってみましょう。まずは肝になる弾から作っていきましょうか。で、この世界では爆薬の類が火薬とニトロセルロース、この2種類があります。どちらも火花や炎で爆発するんだけど、細かい違いは置いといて、今回は火薬を使います。まあ理由はいくつかあるんだけど、主に尺の都合です。で、爆薬はこれでいいとして、弾頭は鉄を使おうかな。今回はできるだけローコストの銃を作ろうとしてるので、最小サイズの鉄が欲しいところなんだけど、切った部品が消えちゃいましたね。これはこの世界では小さすぎるものは消滅するってな現象があるせいなんだけど、爆薬として使う火薬もこっちも切れ端が消滅しちゃいますね。これ繰り返してると貴重な火薬がどんどん減っていっちゃうので、こういう時に備えて別環境に移ります。はい、このセーブデータが何なのかというと、クリエイティブモードでスタートしたデータになってます。このモードでは通常モードでコレクション登録したものを無限に生成することができるので、こうやって好きなだけものを生成して使うことができる。まあ吹っ飛ばされたりはするんだけど、クリエイティブモードではダメージを受けないのも便利ですね。まあとにかくこのコレクション機能での生成はサイズを自分で決めることができるので、細かいものを作ったり決まった大きさで作りたい時に便利ですので、まずは細い鉄、ギリギリ生成できる大きさを選んで、おっと生成する瞬間に手が滑りましたね。まあこれもよくあることなんだけど、うまくできるまで繰り返せばよし。同じように火薬、これは今回は奇数の大きさで作った方がいいかな。っていうのもね、鉄を1センチで作っていって、それを真ん中にくっつける想定なんだけど、3センチは無理っぽいので5センチにするかな。よし。で、この2つをくっつけて、これで弾頭が飛んでいけばいいんだけど、ちゃんと的に当たってますね。よし。じゃあこれを重心にくっつけて撃てるかどうかなんだけど、あれ？これね、銃器を作るときにありがちなことなんだけど、爆薬を通り越して弾頭と重心が接合しちゃってるパターンですね。これは接合の操作をしたときに近くにあるもののうちどれかにくっついちゃうことが原因なんだけど、火薬に接合できるギリギリの位置を探しながら接合すると、多分よし。これは目視では確認できないので、試し撃ちをして確認するしかないんだけど、大丈夫ですね。で、とりあえず銃っぽく形を作るとして、次は着火の仕組み。弾が前についてるので、ここに導火線的なものが必要なんだけど、
まあ発射できるって意味では一応うまくいってるんだけど、これ着火するときに手がぶれるのと着火した瞬間に発射するのって狙う暇がないんだよね。この世界では現実みたいに部分的に熱が伝達していくわけじゃなくって物体単位で伝わることが原因なんだけど、複数の物体をつなげば実際の導火線みたいな動きになります。ちなみにこの物体スナップ、通常はオンにしてるのをオフにして操作してるんだけど、これは物をきれいにつなげる機能で、オフにするときれいにくっつかなくなります。これ何がいいのかというと、微妙な角度をつけたい時とかにオフにするんだけど、今回は縄の手作り感を出すために使ってます。よし、これで試してみると、まあこんな感じか。もうちょい時間を稼ぎたいところでもあるんだけど、だいたい大丈夫そうなので、次は着火装置。これは大鉄鋼と石を叩いて火花を起こす方法を取りたいんだけど、手で叩くのはめんどくさいってなところで、ベアリングが欲しいところなんだけど、これね、コレクションにはベアリングは含まれてないんだよね。なので設計図に登録しておくことをおすすめします。設計図は後で説明するんだけど、クリエイティブモードでは材料なしで無限に生成できるのと、設計図に登録してなくてもコレクションからドローンを生成してこいつを倒せばベアリングが手に入ります。とにかくここで使うのがベアリングを複数使ってバネみたいに動かす仕組み。理屈で言うとベアリングの軸と外輪は動かした時に元に戻ろうとする性質があるので、それを利用して火花を起こすってな感じにしたいんだけど、これ接合とかで微妙に挙動が変わったりして結構難しいんだよね。ちなみに今回原始的な仕組みで作ること自体をコンセプトにはしてるんだけど、先に言っとくと電気で着火する仕組みもあって、その方がトレンドになってます。それは次回やろうと思っているので一遍置いといて、とにかくこんなもんかな。よし、じゃあこれで勝手に着火してない？これは物の付け外しで可動物が微妙に動く現象があって、それによって発生してるんだけど、一応ぶつからないようにしてから固定を外すことで、でここから手動で着火するとちゃんと打てますね。っていうかね、これが本来想定してた動きなんだけど、手動で何回かカチカチやるよりも物の付け外しの現象をうまく使った方がいいんじゃないかってなところで試してるんだけど、なんかこっちの方がうまく動きそうですね。なので今回はこれを採用するとして、あとは細かいところを調整しながら全体を作っていきます。ちなみにこの物の付け外しで着火する仕組みは、私がこの辺の収録を終わったあたりでプリミティアンの公式ディスコードの方で似たような仕組みが公開されてましたね。見た感じ、私が作ってるこれよりも精度が良さそうだったし、公式ディスコードではいろんな人が何かを発見したりしてるので、気にな
る方はそちらもチェックしてみてください。そんなこんなで、だいたいいい感じですね。これ狙ったところにちゃんと当てるために簡単なサイトをつけてるんだけど、正確ではないにしてもまあまあ真ん中には当たるかな。そんな感じで銃本体はこれで完成ってことにしときます。はい、じゃあ通常モードに戻ってきたんだけど、まずはさっき設計図登録したものを生成します。通常モードでの設計図の使い方としては、まずは材料をこの黄色い枠に入れるんだけど、地面に固定されてるものは材料として判定されないので、そこは注意しときましょう。で、設計図を使うには電気が必要なんだけど、作りたいものの重量によって消費電力が増えます。今回のは軽量で作ってるので大した電力は必要ないですね。ちなみにこの黄色い枠に大事なものが入ってる場合は、なぜかそっちを優先して材料判定されるみたいなので、そこも注意しときましょう。とにかく、よし、これで実際に戦ってみましょう。敵のビームは射程範囲があるので、そのギリギリ範囲以外から狙うのが効率がいいですね。いざ、柱には当たってるんだけど、できるならビーム砲だけ壊したいんだよね。ってな感じで試してるんだけど、なかなか当たんないな。柱に当たるときはまだいいんだけど、これちょっとよくわかんないな。この時ビーム砲壊した後で遠くの木に当たってるのって多分跳ね返った球が当たったのかな。で、せっかくビーム砲に当たってるし、なんならこの後も何回か当たってるんだけど、私この時右側にあるビーム砲を狙ってるので、この映像を見るまで全然気づいてなかったんだよね。実際のところ結局この後も右側には一発も当たらなかったんだけど、理屈ではこのサイトがまっすぐ点に見えるところの微妙に下に命中するはずなんだよな。これは銃の精度がいまいちなのか、私が下手っぴなのかよくわかんないんだけどとにかくここからがこの銃の地味な魅力の一つ。これね、本体が低コストで作ってあるので、本体丸ごと簡単に作り直せる。具体的には弾が鉄と火薬で、導火線は草、着火装置は石と鋼鉄鋼とベアリング、本体は木っていう構成なので、実質火薬さえ手に入れば簡単に作れるってなところですね。この世界では装填の仕組みが難しいので、本体丸ごと量産するっていう逆転発想です。とはいえ今ベアリングがまだ十分な量を確保できてないので、これを拾いに行ってますね。実はベアリングは回収しないといけないことは想定内だったので、これ着火後に地面に落ちるような設計にしてたんだよね。それが実際のところはほとんどうまく動いてなくって、撃った後に本体ごと吹っ飛んじゃうから、それをいちいち拾いに行ってるんだけどそれはいいとして、あれ？なんかベアリング外れてない？
これうっかり黄色い枠に入ったんだな。まあ後で直すとして引き続き戦っていきます。で、着火の仕組みは着火の操作で手元がブレることは想定内で、その後狙いをつける時間を稼ぐために導火線の仕組みをつけたんだけど、実戦で試してる感じちょっと時間が足りないかな。これは私もやってるうちに若干慣れてきたし、もうちょい慣れるだけで使いこなせるかもしんない。そうじゃなかったら導火線をもっと伸ばすかな。とにかくよし、風車を破壊しました。ということで火縄銃やってみたわけなんだけど、いかがだったでしょうか。今回はシンプル構造でやったのもあって、柱を壊すにも何発も撃ち込んだんだけど、弾を作り変えるだけで攻撃力は上がるので、その辺も調整の余地があるかな。で、風車が厄介なのは届かないところから攻撃してくるところなんだけど、柱さえ壊してしまえばビーム砲は地面に落ちてくるので、あとは近接武器で倒して、よし、これで電池とモーターがゲットできました。で、途中もお話をしたんだけど、着火に関しては電気で発火させる方式もあるので、次回はそれをやっていこうかな。ということで次回は連着銃やっていきたいと思います。はい、じゃあ今日はこの辺でバイバーイ。